ちは。こんにちは。ちょっとテンション高い。やばいですね。違いますね、でも現実に違います。いや、なんせもう順位予想だよ、今日。うわー、行きました。ちょっと知り合いの占い師の人をこうちょっと連れてきて、おその人にもお願いをして、占いから見る今年の順位予想もしてくれて、おお、俺ももちろんします。あ、ここで豊さんのやつもあるってことですか。あ、もちろん。どれだけ違うかって。うわー、それめっちゃ嬉しいですね。ちょっと早速呼んでみましょうかね。はい、謎の占い師さん。謎の占い師さん、どうぞ。はい、どうすればいいですか。まあ、X さんでいい。X さん、 X さん、このお面どうだ、見えてる。見えてます、本当に。はい、超おかしいね。おかしいけど顔がちっちゃいもん。めちゃくちゃちっちゃいですよね、これね。マスク取ったらめちゃくちゃ可愛いんだね。めちゃくちゃ可愛いです、そんなに。でしょ、実に。めちゃくちゃ美人っす。そうでしょ、ズバズバ切るよ。言っとくけど、ズバズバ切るから、ちょっとなんかお面かぶったらやっぱり。さあ、それでは早速だけど、はい、順位予想。おー、やりましょうよ、早速。ちょっと聞いてみたいと思いますが、私からでいいんですか。全然いい。もうどういう意味。いや、もう私からで、 X さんで。ちょっとじゃあ最初に説明すると、はい、どういう形で占ったかというと、はい、タロットカードを使って占いました、はいはい、そしてプラス各監督の運勢を星占いで占ってそれを加味しました、はいはい、それを総合的に判断して順位をつけてみました、はいはい、これはもうあくまで予想だからね、はい、予想だけどもものすごく自信があるみたいで。あ、本当ですか。自信ね、じゃあパ・リーグからいきましょうか。はい、わかりました。はい、1位はですね、いらないね。1位はロッテ。おロッテでございます。お前バカにしてるぞ、その。いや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 、それはそれもう、なんかロッテ。でもロッテはお前協力してくれたからね。まあそうですよね。ロッテはですね、こういったカードが出ました。愚者というカードが出たんですけれども、もう本当に自由な発想で伸び伸びとプレーができる1年となりそうです。で、なんといってもですね、井口監督がすごく運勢がいいです。いいですか。はい。で、多分占いわかる人からすると、あんまりいいカードでもないんですよ。その分他のチームの結果が結構あんまりイマイチだったので、ロッテが浮上したの。あ、なるほどなるほど、なるほど。さらにアドバイスもちょっと引いてみたんですけれども、こういうカードが出て、これはどっしり構えなさいみたいなカードですね。ベテラン勢、年齢が上の人たちがかなり活躍する年なので、若手よりかベテラン勢にここっていう時は頼った方がいいということです。おー、すごい。若手に行きがちやない、目がロッテ。結構そうですね、今まさに3人、平沢大河、安田、藤原、こういうところに行きがちなんだけど、やっぱベテランを大切にしなさい、頼りにしなさいっていう暗示が出てる。へえ、そうなるといいんだよね。はい、はい、なるほど。すごい、そこまでもう出るんだ。この説得力があってさ、俺の予想がしにくいと。いや、早く炙り出したいっすね。2位は、2位はですね、ホークスです。おっ、ソフトバンク。ソフトバンク、やっぱりホークスはこういうカードが出たんですけれども、スロースタートですけれども堅実な1年になっていくでしょうということです。堅実、はい、堅実、スロースタート地味ではあるんですけど、はい、まあやはりこう動じないというか、そういうカードでありますね、うん、不動産の運勢はですね、はい、悪くはないんですけれども、うん、特に大牛座の人たちみんなに言えるんですけれども、うん、チェンジの1年になります。チェンジ、チェンジ、だからそのチェンジをいいとするか悪いとするかは本人次第ではあるんですけれども、堅実なスタートを切れて、そのままペナントレースもそつなくこなすでしょうという感じですね。まあ、チェンジといえばさ、うちからやっぱある程度年取ってきて怪我がちになってきたよね、はいはい、だからある程度そこも入れ替わるかなっていうこともあるし、松田も一回外されたじゃないか、はいはい、だからそこら辺もなんかこう少しずつ変わってくるのかなって、ほう、それで見つめられたの全く正解じゃない。え、合ってんのか分かんない。でもめちゃくちゃ笑ってるんですよ。笑ってる、笑ってるのは分かります。で、フォックスは、はい、王道を行くという、あ、守りを強化するといいというカードですね。セオリー通りで行くと良いでしょうという。へぇ、すごいな、はい、近藤正彦だね。いやー、知ってる。知ってますよ。何で。え、だからあのジタバタするんだよーですね。あれ近藤正彦だな。あれ違ったっけ。まあ、マッチでいい。マッチでいい。はい。
はい、3位。3位はね、日本ハム。お日本ハムなんですけども、ちょっとここが問題なんですけど、このゴムが自分も今思いました。問題なんですけど、手段を選ばないやり方で勝っていく。手段を選ばない野球賭博ですか。いや本当にそれ並みに冷酷なとか奪うとか、そういうカードが出たんですね。本当にこう、そんなやり方すんのかっていうトレードとか。いや結構日本ハムって結構トレードはやるからね。そうですね、結構やるイメージありますね。ざわつかせるというか、物議を醸すようなやり方を、まあ、特にしていいよね。へぇ、大谷翔平君引き戻しに行くから。カムバック今安いからね。めちゃくちゃ安いから。安いとかやれてくる。たださ、日本ハム俺ね、やりそうな手は先発をリリーフに任せて2回ぐらい、その後先発を投げさすとか、俺新たなピッチャーの起用法とか、アスレチックスがやったじゃん、ブルペンデーとか言って、ああいうことを取り入れてくるのが、一番最初に取り入れるのが栗山であり日本ハムかなと思って。おー、そういう野球もなんかチェンジするときかな。おー、なるほどなるほど。まさに栗山さんも大志田生まれで、はい、あのチェンジの年なので、そういうことが求められていくときですね。で、あの信頼関係を強化すると、はい、あのいいでしょうという、あのそういう結果も出ていますので、はい、チームの中でのコミュニケーションとかはまめに行っていった方がいいでしょうということでした。まめだもんね、クリアも。そうですね、結構知れないから。じゃあ4位。4位はですね、楽天。楽天。ああ、いやいや、でもありそうですね。いや、楽天は結構あると思うよ。まあ乗り元の怪我は大きいけども。じゃあ聞いてみましょう。楽天はですね、ちょっとここからカードのあの意味がネガティブになってきます、はい、満足いかない結果というカードが出てます。なので GS は難しいかなというところですね。アドバイスとして出ていたのが、はい、自分勝手にやるといい、自分勝手にやるといいという、自分勝手にですね。これちゃんと下向きだと親切なとか思いやりのカードなんですけど、はいはい、逆向きだと自分勝手のカードなので、はい、さっきホークスがセオリー通りだったといいって言ったんですけど、その逆をいくといいですね。あの崩していくとか、結構めちゃくちゃやった方が本当はいい。イタリアがめちゃくちゃにするかもあれ。まあ大胆にっていうことだ、ね。まあそういうことですね。そうですね、本当にそんな感じですね。はい、では5位。5位はオリックスです。あー、なるほど。オリックスはですね、はい、こういうカードが出ています、はい、これはいろいろ背負い込んでしんどいっていうカードなんですね。なのでこう一人に負担が集中する1年となりそうなんですよ。一人、吉田正尚とかさ、あー、なんかもう全部責任を背負っちゃう、そういうところがあるかも。そういった意味でいくと、ちょっと怪我人とかにも注意をしたい1年と思いますね。アドバイスはこういったカードが出ました、はいはい、これは救いの手が差し伸べられますよっていうカードなので、助っ人外国人とか、はい、なるほど、今年いいですよ。トレードとかそういうのがかなりこう今後左右する形になりますね、はい、どんでん返しは可能なポジションだとは思います。ちょっとあのマスクがずれてきて、そうそう、それめっちゃ気になったんですけど、それもそれで可愛いなと思って、こうなってんすけど、ずっと歯がね、見えてるんです。で、最下位は西武。いやー、これちょっと意外だったな。いや、だいぶ意外でしょ。いや、最下位かっていう、本当に申し訳ないんですけれども、まあ、カードがちょっとやっぱりすごいネガティブなカードが出てしまったんですね、はい、これは不安とか先行きが見えないっていうようなカードなので、なんかシーズン終わってもなんかこう来年どうしていけばいいんだろうっていう、はい、なんか消化不良だったり、とにかく不安っていう、うん、そんな感じの、うん、1年になっちゃうんですね。ただアドバイスのカードが一番ポジティブだったんですよ、うん、希望を失わないで、希望を失わないでっていうことなんで、まあ、どこまで本当にこう明るく修正して前を見ていけるかで、うん、本当に西武、オリックスあたりはどんでん返しを可能なところですね、はあ、まあ、西武はポジティブなチームだからね。そうですね、そういう意味ではそういう気を発してほしいなっていう思いますね、はい、意外でしたね。いや、西武は意外だ。ここがやっぱり西武ライオンズが意外でしたね。そうか、そうやな。なんかやりづらくなったな。それに寄せるのなしです。ダメですよ。寄せない寄せない。あるですね。だって俺はもう決めてきてるから。なるほど、それ行きましょう。だからあの X さんは知らないからね、これから初めて聞くもん。あ、そうなんですか。そうそう。ああ、なるほどなるほど。1位。はい。あ、西武。
え、なんで？いやいやいやいいですね、もう、ま、満を持してるからいいっす。いや、俺は、はい、今年、ね、みんな抜けたいでしょ、はい、だからみんなの結束が固まるからっていう。なるほど、でも、さっきの話、結束がバラバラになるっていう話だから、はい、なんかこう、路頭に迷うと、はい、もう迷い出すという、はい、でもそういう危険性を持ってるけど、俺は西武のポジティブな、はい、あの山川の笑顔だとか、そういうのを俺かけたい。なるほど、うん、で、2位、はい、ソフトバンク。おー、ここはまあまあまあ上位に、まあ、そこはまあ置きに来ましたね。いや置きに来てないが、じゃあ俺が先にやればよかったな。だって俺は絶対こっちは置きに来ないじゃん。用意してるんですよね、ちゃんと。いや用意してるよ。そうですね、うん、でソフトバンクはやっぱりこう内川とか、はい、さっきも言ったけど、はい、松田とか、はい、ちょっと年齢層が高くなってきてるよね。控えとレギュラーの差がまだあるんだよ。あ、だそこら辺が埋め切れてないというか、はいはいはい、だから少しもたもたするかなと。で3位が日本ハム、はい、寄せてないから。これは寄せてないから本当に。これは本当っすね。日本ハムはやっぱ試合巧者なんだよ、はい、それと金子千尋が入ったということで、はい、ピッチャーの上積みがあるという、はいはい、ただ不安はあるよ、やっぱサードが誰になるんだろうとか、近藤がなするかもわからないけど、はい、じゃあ守備がね、横尾とかもいるけど、はい、守備がちょっと不安だなとか、はい、まあそういうところは、うん、4位が、はい、いやいや寄せてないから、全然寄せてないから。寄せてないですね。寄せてはないから。六位まで書いておいて。一緒ですか。いや一緒じゃないですか。もう全然違うから。いやだってね、最下位予想と優勝予想、これ置きに行けないから。まあそうですね。まあ、ですね。でもここはね、やっぱりここはこ、まあ、楽天はさ、はい、あの外国人がいい、入った外国人、はいはい。あと島内が非常に成長してる、はい、打者だから。だからそこら辺ではすごく面白いと思う。あと5位、はい、ロッテ。おだからさっきベテランを使えって言ったところが、はい、ちょっと俺引っかかるんだけど、はい、俺は若手の躍動がロッテを動かすんじゃないかなっていうふうに思ってたわけ、はい、でもさっきの占いではベテランに頼った方がいい、うん、あそこのベテランって実力者が多いからね。そうですよね。だからその話も分かるんだけど、はい、なんとなくちょっと線が、でも井口がいいんだよね。ちょっともう引っ張られてる。引っ張られて、引っ張られてたらこれ言えないから。大丈夫ですね。6位はオリックス。あやっぱね、はい、オリックスはね、オープン戦とか1点台だよ、防御率が。いやだけどね、ここまとまりがないんだよ。チーム全体毎年そうなの。解説者泣かせなの。いや本当にいいなと思ったら全くダメとかさ、ダメだと思ったらいいとかさ。だからどっちなのかっていうと悪い方に出るかな。なるほど。だから吉田ってすごく野球に関して厳しいところを持ってるし、バラバラ感を一人で背負って、はい、なんか今年苦しむのかなっていう。確かに一人で背負い込むってさっき言ってましたもんね。ちょっといただいたけど、それを引用しましょう。いや引用ではないけど、俺もそれ考えてる。俺もちょっとぐらい霊感があるのかなみたいな。霊感が占いと霊感のところですけど。いやでもこれは面白いです。こちらが豊さんの予想ということですね。真ん中一緒なんですね。真ん中一緒なんですね、この辺は。びっくりした。すごいですね。ちゃんとこう記事とかいろいろオープン戦の流れ、はい、戦力分析、そういうのをしてやった。なるほど。一流の解説者ですからね、豊さん。でも当たったことない。当たったことないないっすね。これちょっとね、1年終わった後にこれもう一回振り返った時に、これが当たったら、はい、もう人気占い師だよ。もう大忙しだよ。行列ができるからね。本当っすよね。まあパニックはこういう風な、はい、面白いっすよこれ、はい、楽しみにしておいてください。はい、楽しみにしてください。まああくまで予想だし、ね、ね、いろんな B クラスのファンの方いらっしゃると思うけど、はい、これを覆すのが野球だし、そうですね、仕事だから、はい、そうですね、気を悪くなさらず、はい、楽しみましょう今年もね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。